人はどこで出会ったんですか？パン屋です。パン屋。小島、今日も来てたの？だって待ち合わせしてたって。どういうつもりだって聞いてんだよ。それからはあいつと俺は学校もサボって。またやっちゃいました。あんたもバカだね。何化け物にボクシング教えてんだよ。